そろばん式脳トレーニング、動形4語を読み分けようです。赤い字では辛い、青い字では辛いと読みましょう。ただし、ひらがなやカタカナでは、色にかかわらず、書かれた単語をそのまま読み、その他の言葉が出たら、それを連想する、辛い、辛いのどちらかの言葉を言いましょう。すべての画面で辛いか辛いのどちらかを読み上げます。